映ってるいいよ。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。歌月慎太郎とあいつです。今年もよろしくお願いします。1年。新年初の動画ということで、歌いたい歌があるのでやります。で、今年は義理の兄からエレキギターをもらったので、ちょっとロックンロール、ロック的な曲もやっていこうかなと思っているので、今後にご期待ください。そしてチャンネル登録して、チャンネル8人しかいないんで今。僕はチャンネル登録5万人狙ってるんで、見た方ぜひチャンネル登録してください。絶対無理だよね。無理です。黙れ。やるよ。じゃあ今日はこの歌聴いてください。ちょっとね、自信がないので、多分最後の方が声ちっちゃくなるんで、お聞き苦しいと思いますけど、しっかりいきましょう。もっと近く来て。これがいい。この位置がいいんだよ。いい？叩くんじゃない。夕焼けが燃えてこの街ごと飲み込んでしまいそうな夜に僕は君を手放してしまった明日が不安だとても嫌だだからこの僕も一緒に飲み込んでしまえよ夕焼けだけどもそうはいかないよなだってうざいほど来るよな眠たい夜になんだか笑っちゃう家まで帰ろう一人で帰ろう昨日のことなど幻だと思う君の顔なんて忘れてあるさバカバカしいそうだろう君がいなくなった日々もこのどうしようもない気だるさと心と体が喧嘩して頼りない僕は寝転んで猫になったんだよな君は深くなっと現れてくれ何気ない毎日を君色に染めておくれよ君がもし捨て猫だったらこの胸の中で抱きしめるよ怪我してるならその傷拭くし精一杯のぬくもりをあげる会いたいんだ